ロミオとジュリエット、もう誰もが知る物語ですよね。若くて情熱的なシェイクスピアが書いた、まさに究極のラブストーリー、そう思いませんか？でも、もしですよ、この物語を最初に書いた男が、実は愛を称えるどころか、ある一つの恋を終わらせるためにこれを書いたとしたらどうでしょう。そう、この物語の裏には、皆さんが知っている話とは全く全然違う真実が隠されているんです。さて、この謎を解き明かすために、これから一緒に時を遡っていきましょう。まずは手がかりをたどって、物語の元になった現実世界の暴力沙汰を探ります。それから実在したかもしれないジュリエットに迫り、そして最後にこの物語に隠された本当に衝撃的なメッセージを解き明かしていきたいと思います。さて、まず一つはっきりさせておきたいことがあります。それはシェイクスピアは確かに天才でしたけど、プロットをゼロから生み出す発明家というよりは、むしろ物語を巧みに再利用する、リサイクルの達人だったってことなんです。この物語、実は長い旅をしてシェイクスピアの元にたどり着いたんです。見てください。シェイクスピアが参考にしたのは1562年の詩。で、その詩は1554年に書かれたイタリアの物語の翻訳版。そしてさらにその元ネタをたどると、そう、1531年のオリジナルの短編小説に行き着くんですね。そう、ここが今回の話の原点です。物語の本当の生みの親、イタリアの兵士であり作家でもあったルイージ・ダ・ポルト。彼のこの傑作を本当に理解するには、彼が生きていたもう血で血を洗うような、そんな暴力的な世界を覗いてみる必要があるんです。ダ・ポルトにとって物語に出てくる2つの名家の古くからの遺恨っていうのは、単なるお話の設定じゃなかったんですね。いや、全く。それは彼が毎日目の前にしていた現実そのものだったんです。これ見てください。ダ・ポルトがいた地域で一番力を持っていたサボルニャン家の紋章なんですが、真ん中の V 字の模様、まるで木が真っ二つに裂けてるみたいに見えませんか？これこそまさに2つの派閥に分かれて激しく争っていたこの一族の状況を象徴してるんですよ。完璧なビジュアルですよね。そう、彼の物語に出てくるキャピュレット家とモンタギュー家の対立、これはね、ウデネっていう町で実際に起きていたザンベルラーニー派とシトルミエリ派っていう2つの勢力の、もう本当に血で血を洗うような争いを鏡のようにそっくりそのまま映し出してるんです。しかもこれ、ただの政治的な意見の対立とかそんなレベルじゃないんですよ。もう大聖堂でミサが行われてる最中に平気で殴り合いの乱闘が起きる、それくらい凄まじい憎しみ合いだったんです。しかも驚くことに、ダ・ポルト自身の叔父アントニオ・サボルニャンがその派閥のリーダーの一人だったというんですから。まだありますよ。彼はね、物語のモンタギュー家のモデルに実際に知り合いだったモンテッケイっていう実在の家族を使ったんです。このモンテッキ家っていうのは、もともとベローナから追放されてウーディネで彼のおじさんと同盟を結んでいた人たちだったんです。じゃあ一方のキャピュレット家は？これがまた面白いんですけど、実はこの名前、昔の有名な本ダンテの新曲の解説書にあった何百年も前のある歴史的な間違いから来てるんです。なんと全然別の町の派閥をウェローナの家族だと勘違いした記述が元になってるんですね。でもダ・ポルトにとってこの物語はただの政治劇をなぞっただけじゃなかった。もっとずっと個人的なものだったんです。そしてその最大のヒントが本の冒頭に書かれた献辞、つまり誰にこの本を捧げるかという一文に隠されてるんですよ。最も美しく優雅なルチーナ・サボルニャンへ。そう、彼はこの物語を実在の女性、しかも彼の親戚にあたるルチーナという人に捧げてるんです。このたった一文がこれから始まる現実世界の愛憎ミステリーを解き明かすたった一つの鍵なんです。じゃあ一体このダ・ポルトとルチーナの間に何があったんでしょうか。歴史家たちの間では今大きく分けて3つの説が有力視されています。さあ一つずつ見ていきましょうか。まず一つ目の説、これはロマンチックな解釈ですね。つまりロミオは作者のダ・ポルト自身で、ジュリエットはルチーナ。
この物語は2人の叶わなかった悲恋を永遠に語り継ぐために書かれた自伝的なものだというわけです。そして2つ目の説、これはダポルトが良き友人だったんじゃないかというもの。ルチーナには当時追放されていたフランチェスコ・サボルニャンっていう恋人がいたんですが、その彼への愛を貫きなさいと彼女を励ますためにこの物語を書いたんじゃないかっていう説ですね。でも3つ目の説は前の2つとは全然違います。もっとずっと狡猾で、そして深い闇を感じさせるんです。実はダポルト自身がルチーナに恋をしていた。そして好意的であるフランチェスコへの彼女の盲目的な愛がどれだけ危険なものかを思い知らせるために、この悲劇をいわば暗い警告として書いたんじゃないかというんですよ。さあ、ロマンスか友情か、それとも嫉妬か、この3つの説のうちどれが真実なんでしょう。実はその答えは驚くことにダポルト自身があの検事の中にはっきりと書き残していたんです。彼はルチーナに向けてこう書いているんです。哀れな恋人たちが愛ゆえにいかに危険に身をさらし破滅へ向かい、そして残酷な死に至るのか、それをあなたにはっきりと分かってほしくて。どうですか？これ愛を称える言葉じゃないですよね。そう、これは愛が持つ破壊的な力についての強烈な警告なんです。じゃあ彼のこの、言ってみれば文学を使った横4歩、この策略はうまくいったんでしょうか？答えは NO。全くこれっぽっちも効果はありませんでした。なんとも皮肉で、そして美しい結末ですが、現実は物語よりもハッピーエンドだったんです。なんと恋抱きのフランチェスコは追放先から無事に戻ってきてルチーナと結ばれたんです。ダポルトが2人のために用意した悲劇的な運命を現実の2人は見事に打ち破ったんですね。この一連の出来事を知った上でもう一度考えてみてほしいんです。500年もの間ロマンスの代名詞であり続けたこの物語、これって本当に愛を讃えるために生まれたんでしょうか？それともある一人の男の嫉妬心から一つの恋を破壊するために書かれた恐ろしくも巧妙な警告文だったんでしょうか？いやー、僕たちが知っている偉大な物語の裏側にはいつだって僕たちの想像をはるかに超える複雑で華々しい人間のドラマが隠されているんですね。このロミオとジュリエットの本当の始まりの物語はまさにそのことを教えてくれる最高の一例じゃないでしょうか。